ことじゃの皆様、こんばんは。マビー、天気と天空港でございます。それではどうぞごゆっくりお越しください。私の北海道 Vlog 撮るクブックを撮ってみたいと思います。ゆうすけさん、寒すぎる。ここ大量、それどっちの嬉しい。顔がむくんでます。 YouTube カメラ出すのちょっと気負った。取れる取れる。どう？あ、トイレだった。いいよ。トイレ行ってきな。恥ずかしい、見られた。それ、持っていける？寒くない？すでに。ただいまより機内の安全と非常用設備についてご案内いたします。外国人、お近くの客室乗務員にご注目ください。既存客にはお手伝いしてください。外す場合はこのように金具の片方を持ち上げてください。さま、離陸いたします。追加ベルトをお確かめください。これメンズも履けるタイズ感なんですけど、可愛くない？で、靴がナイキの新しいスニーカーです。ちょっと厚底っぽくなってて、今回はこれ一足で来た。と、上に北海道は寒いって聞いたから、サトラスのトレンチコート、軽いからなんかこういう遠出するときに持ってきやすいです。あとバッグ、コルネのバッグにしました。なんかパソコンとかいろいろ入るので、あと本当に時間なかったから、特に大量のが入ってたんです。こんな感じで、ちょっと外で撮り慣れてないのであれなんですけど、始まります。ちなみに弟の服は、上は私のスウェット、下は私のデニムパンツに、いつのチャックテイラーを着ています。お母さんと弟と私と今回3人でおばあちゃん家に行くんですけど、お母さんだけねちょっと違う飛行機なので今向かってますね。カントリーマームの何があるんだっけ。カントリーマーム、ちょっと食べたくない、気になるな。何時ぐらいになるって、え、さっき言ったのにの電話来る前、イースホテルの超近くだっ、今日の服寒い。何度今日、9度って9度？寒すぎる。ん？うん、そういうの全部今入っちゃうから、それは後でお話しします。後でお話しします。次そこ曲がるんじゃない？渡る？いやいや、渡らなくない？この辺じゃない？あ、こっち、こっち、こっちで、そのクリニックの隣。もうなんかどんぐりみたい、今日髪型。何階？3階だ。じゃあエレベーター使っちゃおうか。楽しみだね、どんなお店なんだろう。すごい人気って書いてあった。うん、うん、うん、そうだよね、なんかそんな感じした。おしゃれだった。ちょっとビビったちょっとおしゃれな人たちだったから、 YouTube カメラ出すのちょっと気負った。こ
それさ、あった今のとこ、うん、今のとここれがなにここ、次のとこ可愛くない？可愛い。ここでまたさ、可愛いお店聞きたいなと思った。行きましょう。行きましょう。こういう回り方がすごい。なんか買ってきてって言われたものあったっけ？ない。すごいコーヒーが飲みたい。あれ明日何する日だっけ？あ、お墓参り。違う違う、明日温泉の日。あ、温泉か。あんた嬉しい。それどっちの嬉しい？嬉しいの方。温泉食べる？温泉食べる。温泉食べる。え、本当サウナ？サウナもある。あんの？サウナあるんかな。だって温泉には絶対あるっすよね。サウナは絶対あるっすよ。書いてあったよね。行動予定表。コーヒー買ってもいいの？いいよ。いつもいいし、1日5、6杯飲むから、これでやっと簡単に。やっと飲まなきゃ。そうだよ、使命感。で、今日の私服がヴィンテージライクな格好にしました。下はマチュピチュショップのアーミーパンツに、これが大阪のアウラのヴィンテージショップで買ったニットです。なんか暑いから着れなかったんだけど、ちょっと今寒いので着てます。で、いつものユニクロのジャケットに、昨日持ってたタトラスのトレンチ着て、下はナイキの名前が分かんないので、ちょっとこの辺のスマホにして、なんか色味が寂しいのでバッグはこれにします。で、ピアス。あ、ゆずキャップかぶろうかな。温泉に行きます。逆光だ。何日目？え？3日目です。ニューキャップ&ニュートレーナー。ビービートレーナーって可愛いね。消防士。いや、そう思った。消防士みたいです。やっぱあのさ、最後に見たニューヨークヤンキースみたいな帽子可愛かったからね。でもあの後ろのプラスチックのさ、パッチンが気になったんだよ。帽子ってあんなもんだっけ。これ可愛い。え、ロッカーの預けて。なんかさっき盗難が多いって書いてあった。これ持ちかな。うん、おいしい。おーちゃん、おいしい。今日は温泉ファッションで、あんまり変わってない気がするんだよ。顔もやばい、むくんでる。タトラスのトレンチに、昨日と同じ中はユニクロのジャケット着て、温泉だからなんかね、脱ぎ着が楽なのにしようと思った。中がこのマチュピチュショップのカーディガン着て、ユニクロのボーダーのタンク合わせました。休憩所でゴロゴロしたかったから、飛行機に乗ってた時と一緒の白のシャカパンを合わせました。で、靴はこれ何にでも合うと思うの。結構何にでも合う。で、バッグ。あ、キャメラマン。昨日ヴィンテージ巡りで買った帽子、悩んでたやつを今日買いに行こうか今迷ってるっていう服装でした。はい、弟のです。下のパンツはレッドキャップ。かわいいね。これネイビー。ネイビー、かわいいじゃん。上が昨日ヴィンテージショップ買ったやつ。形がいいよね。結構ビッグシルエット。ロゴ書いてあるの。書いてある。あ、うっすら書いてあるのがちょっと消えてるんだ。前も書いてある。かわいいじゃん。靴はチャックとキスとかわいいね。今日の全体の全身のポイントは消防士。消防士いいじゃん。やっぱネイビーとさ、オレンジの組み合わせがいいね。いいじゃん、いいじゃん。そんな感じですか。はい。あ、いいじゃん。顔がむくんでます。
これ私も着たいなって思ったけど、さすがにちょっと私はでかかったね。お墓参りに行きます。昨日とほぼ服装変わってない感じ。ほぼさ、服装変わってなくなった、うん、オレンジ着たからちょっと。今日の服です。コートとジャケットは安定の昨日と一緒の。あ、でこれがちなみにニュー。可愛くないこれ、うん、これはこの前のヴィンテージショップで買ったものです。オレンジっぽい、ブラッドオレンジみたいな色で、袖もね長めなんですよ。なんか今っぽいよね。首元寂しかったからこれだけつけましたです。安定のスニーカーで帽子、これもヴィンテージショップでゲットしたやつって感じです。今日はちなみにお墓参りに行ってきました。今からいとこたちみんなが来てご飯を食べます。そんな感じです。椎茸、洋服屋さんに行くときに椎茸あれ、椎茸すんごい痒くなるの。ちょっと半端だな。そうそうそう。ジンギスカン、ジンギスカンって思った。これが有名なタレ。そうだよ、あっちも本州にも売ってるけど。へぇー。ですから電線が到着したままになっています。まあ、どれだけ人力にしかも他のところにあるんだろうけど、うん、これは牛肉みたいに焼かなくていいからさ、柔らかく食べれる。美味しいわ。まあ、選んでいると思います。だから、まあ、どうしても舞台はそこにあって美味しい、進まざるを得ないようなところに、まあ、だけど臭いやつは本当に臭くてさ、ずっとここに匂いが残る。これ全然じゃなくて一部を、まあ例えば、鉄道駅や線路にミサイル攻撃があったりとか、ああいう風に来てる。美味しいね。鉄道のですね、変電所が攻撃的な兵力の移動とか、あるいは、椎茸美味しかった。輸送手段になっています。ウクライナ軍が、3回と言ってたよ。椎茸って、山に入ってる。自然に入ってるあれじゃない。山菜取りって言ってたよね。少しずつ食べないと噛み切れないよ。少しずつ食べないと噛み切れないよ。そんなに一本ずつ多いじゃん。なぜでも逆に。ブラジルショコラは2つとも深めにしてよろしいですか。はい、はい、カロストラでも深め、はい、フルーシティとフレンチの間ぐらいですね。すべて粉に引いてあります。やっぱりその場ですぐこうやってもらうのとは全然違うんですか、焙煎。そうですね、焙煎したてお出しできるので香りが良くて美味しいっていう感じのことは多いです。ただ焙煎直後は何でもかんでも美味しいというわけでもないですね。焙煎してすぐだとちょっと焼けたような香りが強かったりする。どうも味がしなかったりとか、へえ、ちょっとね、パンの立った味だったりするかもしれない。今お求めいただいたら、例えば明日の朝とかコーヒー本来の味が出てきて、ありがとうございます。ゲット、いい感じね。すごい、だってさ、お店の近く、うん、歩いてる時からすごいいい顔しなかった、ね。まあ、絶対ここだってなった。楽しみだね。はい、青春学園前でございます。今日はなんかちょっとぐるっとね、買い物してきました。それが、まあ、ずっと同じタトラスとユニクロのを2枚着て、デニムシャツ、これはマチュピチュショップの、今日はデニムシャツを着ました。パンツがこのリーバイスの517のデニム、これ多分ね、お墓参りの時と同じで、帽子がこのヴィンテージショップで買ったやつ。変わり映えがしなくなってきたんですけど、こんな感じです。シートポケットにございます。後半4日間ぐらいずっとこの帽子かぶってた。帰りましょう。Catch me like a leaf falling from a tree. If you be a shooting star, I'll make a wish. No, I don't fake this kind of feeling. Never felt so real. So tired. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do. Fashion. もうさ、これもずっと連続で被ってるキャップ。最後が暑かったから、今日はピンクの水
スティックのやつで、これは息と同じパンツにしました。で、カバンはパソコンとかいろいろ集めてます。衣装もあれだったのでサングラスをしました。こんな感じです。これで全部着用意した。これで全部かな。こんな感じの私の